フェス空港到着しました。たまたま出会ったコパカバーナというねパフェドリンク屋さんで、朝からパフェいっちゃいやした。よくわかんないミックス、はっぱ。ここが私の新しい寝床、一泊1000円切りますね。お散歩中ですが、これがフェスが迷宮都市と言われている理由なのかもしれません。路地めっちゃ狭いし、迷い込んだら終わりな気がする。こんなん Google マップなかったら絶対無理だよ。すごいな、すごい街の雰囲気が出てますね。すごいな、なんかモスクの前ではキッズが元気にサッカーをやっております。こんな道普通に怖すぎんだけど、夜一人で歩くの。マジで怖い。多分扉の向こうで生ライブやってるんですけど、出るタイミング失って出れません。夕方4時を過ぎて初めての外出です。これからお昼ご飯食べてないのでカフェに行こうと思います。それにしてもこのフェスは本当にフェズ、まあ、どっちか分かんないんですけど、本当迷宮都市って言われてるだけあって、車も通れないようなこのメディナ旧市街が本当に入り組んでるんですよね。また道案内っつって一緒に歩いてきて、なんか最後にギブミーサムなんかサムマネーみたいな、もういいって。 Google マップで行くよ。 Google マップ仕事、ここ GPS 仕事してないよ、フェスすごい混雑してるからさみたいに言うけど、してるから行けるから俺。ここに来るまでにちょっと紆余曲折ありすぎて、もう本当に疲れた。あ、まあなんかはいって感じですね。観光名所らしいです。デーツミルクシェイク、美味しい。カフェクロックなかなかいいところでしたが、やっぱ綺麗なところな分価格設定は結構高めという感じですね。飯待ちなんですよね。夕方になってちょっとなんかカフェにでも行って飲み物でも飲もうかなというところです。めっちゃモロッコっぽいカフェに来ました。サロンモロッカン、こっちもいいんか。もうすげえなおい、誰もおらんけ。上行けんのかな、まだいいじゃないですか。
はようございます。11月10日、今日もモロッコは平和。朝からずっと作業していて、まあティータイム的な感じで昨日と同じカフェに来ました。来ました。どうやら今日はオレンジのミックスジュースらしいですね。あいつ癖強えな。めっちゃなんか、うわ、なんか特殊な鳴き方してるんですけど、今泣き止んじゃいました。でかっ、怖っ。朝じゃないのに、朝じゃないよ。今日はオレンジのミックスジュースとなんか緑の謎のケーキ。ちょっとクリーム多めだな、やめとけばよかった。ミスった。ケーキよりこの焼き菓子系の方がだいぶ安かった。30円です。いただきます。かなり名残惜しいですが、これからフェスを出てシェフシャウエン次の街へ向かいます。ではまた。ありがとうございます。